カンド名詞とは、会社以外の名詞のことをセカンド名詞と言います。今はですね、2つの名詞を持つということが流行ってきてまして、でどうしてかって言いますと、やっぱりFacebook ですとか、あと LINE ですとか、そういったSNS を使ってですね、人と交流してますけども、ネットからですね、リアルの方で人と人脈をですね、つなげたいというところになった時に、会社の名刺ですとどうもこうコミュニケーションがですね、うまく取れないという不都合がありましたので、そこを解消するために、そうであれば自分のプライベートの趣味ですとか、あと好きなものですとか、そういうものをまとめた名刺、これがセカンド名刺ですね、を持つようになってきています。はい、で、セカンド名刺なんですけれども、それぞれ行った交流先ですね、例えば今ですとセミナーですとか、あと交流会ですとか、そういったところで使われる人が増えてまして、でそこではですね、どんな名刺が受けているかといいますと、実は名刺でですね、受ける項目が8つありまして、まずは出身地ですね、あと今住んでいる居住地、あと、どういう高校とか大学、あと専門学校出たかという出身校ですね、であとさらに家族構成ですね、例えば子供ですね、男の子3人いますよとかっていうと、今ですとイクメンみたいな形で結構チヤホヤさというかもてはだされたりしますので、そういうのが結構いいですね、とか好きな食べ物ですね、はい、とあと、スポーツですね、見るもやるも OK です。でさらにですね、ここ趣味ですね、で趣味はですね必ず載せてほしいなと思ってるんですけども、例えばこう自分のハマっているアニメですとか、あと好きな本とか、そういったものを載せますと、ぐーっとこう相手との距離が縮まりますので、それも載せてほしいなと思います。で最後に資格ですね、これはある方ない方あると思いますので、ある方は載せていただいた方がいいかなと思います。以上ですね、こういった自分のプライベートの情報を名刺に載せることによりまして、例えば、セミナーであれば同じ志を持った人とつながりやすくなりますので、じゃあさらにじゃあもっといい有益な情報を得たりですとか、また交流会ですとその場で話がどんどん盛り上がりますので、人脈作るにはすごい有効な手段だと思っています。ですので、名刺、セカンド名刺もし作ろうと思いましたら、それぞれですね、つながりたいなと思っている場所、あと人に合わせてですね、自分のプライベートな情報を載せていただくのがベストかなと思います。